癒しの力よ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。世の中まだまだ知らん。お主はだがしかしまた会うことになる。面白かったぞ。この目に焼き付けなよ。
我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が必殺剣、竜がいい。はっだ。この目に焼き付けろ。やってくれたね。ここはと面白かった。はっしゃーな。我が敵を撃て。ゴー
者たちを癒したまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。力がみなぎってくる。帝国軍終わったみたいだね。なかなか手応え。どんな奴だ。とりあえずこれで。よし、このまま一気にバルディア城へ向かおう。ラテア水郷で漂流兵団を率いてるわけ。数百年の昔、光の末裔たちが